ビットロッカーは設定した方がいいの？ビットロッカーはパソコンの中身を丸ごと暗号化してくれる強力なセキュリティ機能です。でも実は大きな落とし穴があります。それが回復キーを忘れた時、もしパソコンが壊れたり Windows が起動しなくなった時に、この回復キーがわからないと中のデータに一切アクセスできなくなってしまいます。つまり盗難対策としては最強クラスだけど、管理をミスると自分も入れなくなる扉なんです。特別な理由やルールがない一般家庭の PC ならビットロッカーを有効にしないことをお勧めいたします。